まもなくホームの柵に開きます。ホームの柵にご注意ください。ご乗車の際は乗り降りるお客様を先にお通しください。乗車の際は列車のホームの隙間をご注意ください。ご乗車ありがとうございました。七尾線 IR 石川鉄道はお乗り換えです。この列車は20時53分発輝き515号敦賀行きです。ご乗車ありがとうございました。金沢です。ホーム上エスカレーターは7号車付近、エレベーターは6号車付近、階段は5号車付近にございます。13番乗り場から輝き515号敦賀行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。